私は宇宙人。ちょっと何の前？助けて、追われてるの。誰に？地球人。私はね、地球の飯はうまい。落ち着けよ。気持ち悪くなんぞ。宇宙人の中は、そこのシネマ。食ったら帰れよ。家遠い。どこ？何階？もっと上。雲の空のずっと向こう。アンドロメダ星雲かな。アンドロメダね。開けちゃダメ。見つかる。地球人にか？アンドロメダちゃん、警察呼ぶよ。呼んだら、おじさんが困るんじゃないの？いろいろ聞かれるよ。目的は？しばらくかくまって。しばらくって？お迎えが来るまでかな。地球人とか宇宙人とか、もうお遊びおしまいだ。あ、おじさん信じてないね。じゃあ、おじさんの秘密言い当ててあげる。おじさんは最近恋人と別れた。それで死のうとした。あ、当たった？出てけ。いや。いいから出てけ！私は宇宙人。だから刺しても死なない。じゃあ見てて、緑色のアメーバみたいな液体が出るところ。よせ！宇宙人だってこと証明してみせないと。わかった。君は宇宙人だ。ここにいていい。地球人嘘つかない？地球人嘘つかない。約束するよ。寝た？起きてるよ。寝ないの？静かになったら寝るよ。地球人のおじさん、ありがとね。その呼び方さ、まあいいや。君の名前は？アンドロメダちゃんって呼ぶぞ。長いから編んでいいかな。おい、あん。
それさっき届けに来たんだけど、私が受け取ったらまずいでしょ。また勝手にネットショッピングしたのかよ。しょうがないじゃん、だってダサいんだもん。アンの食費だけでも大変なんだぞ。バイト掛け持ちで疲れたよ。じゃあご飯にする？お風呂にする？それとも熱い一戦繰り広げる？え？ゲゲゲ、勝てる勝てる勝てる。ずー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 、もう一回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 。だって弱いもん。いや、いいから。諦めが悪いな。地球人がそう簡単に征服されてたまるかよ。出ない。また注文でもしたのか。はい。私、児童養護施設青葉園の北野と申します。申し訳ありませんでした。ちゃんと警察に連絡すべきでした。あ、いえ、ご事情はよく分かりました。保護していただいたんですね。はい。マスコさん、変わってるでしょ。自分のことを宇宙人と言ってました。それには理由がありましてね。雅子さんは幼い頃ネグレクトを受けていたみたいなんです。両親が姿を消した際、最後に言われた言葉が、あなたは宇宙人、きっと空から迎えに行くから。薬物中毒か何かだったのでしょう。まあ施設も転々としているので引き継ぎの情報だけですが。でも、なぜ僕のところに？施設がすぐ近くなんですよ。よくこちらのマンションを見てたんです。それでは、失礼します。雅子さん、行きましょうか。あの、僕が引き取るというのはできないでしょうか？里親とか養子とか。正直それは無理ですね。里親は厳格な審査があります。失礼ですが、島崎さん、お仕事は？今はフリーターです。養子も無理でしょう。特別養子縁組は年齢制限や両親の同意などさまざまな条件があります。それに、あなた自身の人生もある。さあ、行きましょう。やっぱり外はいいよね。太陽系第三惑星の空気おいしい。急げ。なんで？待ってよ。悪い地球人に捕まるぞ。
宙人のくせに弱えな、もう。バカじゃないの、私宇宙人なんかじゃないから。知ってるよ。いきなり施設に来て連れ出して正義のヒーローでもなったつもり？そうじゃない。助けてくれたのはアンの方だよ。あの時死のうとしてた僕を。全部覗き見してたんだろ。僕も君と同じ境遇だった。ずっと一人だった。でももう一人じゃないよ。ということで、はい。うん、早く、遅い。君ちょっとダイエットしたらいいんじゃない？は？違う、地球の重力が重いの。早く行け、宇宙船。無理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 。早く。あなたたち探しましたよ。本当にやばいやばいやばい。どんどん離れちゃいましょう。もう何してんだよ。大丈夫。え？迎えが来た。